ね。OK。駿府城。おお、三つ。三つですね。おお、これ天然だ。天然。来た。どうも、ヘミニクです。今回は、バジリスク絆2の設定5の方を実践していきたいと思います。とりあえず2メモ始めておきます。で、今回のバジリスク絆2の2メモはなかなか優秀でして、前作では数えてくれなかったジャックチェリーのカウントまでしてくれるので、まあ、自分で数える必要がないと。で、その他にもちょっとあの設定推測に有効な機能がついてるみたいなんで、まあ、おいおい見ていけたらなと思います。はい、それではやっていきましょう。はい、これで有力化のランプがついたのでここから1ゲーム目が上がります。で、まあ、基本的なゲーム性としては、前作のバジリスク絆と大体同じです。レア子役を引いてレア子役から、バジリスクチャンスを目指し、でバジリスクチャンスから AT であるバジリスクタイムを目指すと。前作を打った方であればすごいすんなりと入っていけるゲーム性ではないかなと思います。でも現在これサヤジかな、まあ、前作でいうとこの、時峠に該当するステージで降格しさとなっております。で今作のバジリスク絆2も、内部モードプラス内部状態というもので管理されておりまして、内部状態が通常降格、超降格と3つあります。これも前作と同じですね。で、まあ、超降格、降格ほど、まあ、レア子役を引いたときに PC につながりやすいと。で、まあ、その状態を上げるためには、前作同様ジャクチェリーやら強チェリー、まあ、共通ベル、この辺りで、状態を上げて巻物で刺すという、本当同じですね、その流れになります。でモードも今回あるんですけども、前作では A から E までの5つのモードがあったんですけど、今回は A から D の4つですね。モード D まで上がれば BC 当選時に AT が確定します。でこれは前作でも同じだったんですけども、まあ、前作の場合はモード E っていうさらに上のモードがあり、まあ、それは後継続が期待できるっていう状態だったんですけども、まあ、今回はとりあえずそれはないと。ただモード D まで上がれば BC 当選時に AT が確定するというのは同じです。はい、で強チェリーですね。まあ、強チェリー成立時は BC 当選ももちろんですが、内部状態のアップにも期待できるのではないかと思ってます。はい、これで、降格し撮影時移行したと。この間に巻物を引ければ、高確率で BC に当選するということですね。で、まあ、今回あの設定後なんですよね。で設定後の特徴を言いますと、まずペイアウトが 110% もあるんですよ。でペイアウト 110% っていうのはあの他の録音機の設定6ぐらいに相当するかなり高いペイアウトなんで、まあ、設定後はできるだけ、打った方がいいと、捨てたくない設定になります。 AT の当選確率の設定差を見ていただくとちょっと分かると思うんですけども、設定6が割と別格ぐらいの数字なんですよね。230分の1ぐらいで当たるっていう。で設定6以外の数字を見ると、まあ、1がちょっと重めの500分の1ぐらいでなんですけども、他は割と団子なんですよね。特に設定4と5は3、370分の1で
ほぼ同じなんですよ。ということはもう設定6はもうだいぶエキストラ設定だと思うんですよ。おそらく打ってたらこんなの捨てるわけないじゃんぐらいのすごい強烈な挙動をすると思うんですよね。もうポンポン BC から AT に入るみたいな、235分の1っていうのはまあ損害の確率なんで、だからおそらく設定6は打ったらまあ捨てないと思うんですよ。ただ設定5はちょっとどうかなって思うんですよね。370分の1はそれなりに重いです。前作でいうところのもう4より全然重い数字なんで結構ハマることはあると思うんですけど、まあ、それでもペアとか 110% 余るんで捨てたくない設定であると。で設定後どう完発するかってところなんですけども、まあね、現時点ではその推測要素がほとんど出てないんですよね。むしろその AT 当選率ぐらいしか、まあ、今判明してないんでかなり推測は難しいとは思うんですけども、まあ、ある程度この予測を立てながらの話にはなると思うんで、まあ、それではちょっと ご了承していただければ。あっと当たったら77ゲームで、バジリスクチャンス、巻物を引いてたんでおそらく巻物で当たったなと思います。おっと赤 BC ですね。これ LED が今白です。本作でも、3種類のキャラから選ぶんですけども、設定推測を重視するのであればゲンドスキ BC でいいかなと思います。ゲンドスキ BC にはまあ前作同様あの設定してたのパターンがいっぱいあるんで、とりあえずゲンドスケでいいかなと。はい、で今回は、1000人切り達成したら AT に当選です。まあ、どんどんこの数字が増えていくっていうところですね。79人から、まあ192人と、これが1000までいけば AT 当選です。でこの人数で、設定を示唆している場合があるということですね。まあ主なのは456人とか、もうもろもうしごろみたいな感じの示唆があるんで、そういうのが出るかどうかっていうところですね。でね、設定後、設定後ですか、これ設定後が個人的にはそう簡単に、まあ、BC から AT につながらないと思うんですよ。ジャクチェリー青文字どうかな、まあ、無理か、やっぱり無理なんだね。はい、終了と。はい、今はスルーしました。当たったな、早い。青ビーチ、でも今回もゲンノスケいきましょう。もうゲンノスケ、オールゲンノスケでいいです。特にその設定示唆を見逃したくないんで、特に設定後狙いとか、ではすごい重要かなと思いますね。その設定確定が出るかどうかっていうのは、まあ、ちょっと今帯が緑まで行ったんで、もしかしたらおっとっといったいった千人撃破。特に BC 中に何も引いてなかったんで、おそらく今のは、BC 当選時の、抽選にヒットして AT に当たったのではないかなと思います。開始画面がゲンドスケ。今作のバジリスクタイムは、継続率がシナリオで管理されています。シナリオというのは、まあ、全部で10パターンありまして、その10パターンのうちいずれかに振り分けられて、そこからもうそのシナリオに沿った継続率で推移していくと、まあ、例えば1戦目 50%、 2戦目 25%、 3戦目 50% とかそういう流れで推移していく流れです。ただ、現在その継続率が何パーとかはまだ判明してないです。継続率のシナリオは 出てるんですけど、継続率が何パーセントかはまだ分からないです。
で、おそらく奇数設定が今回そのいいシナリオ優遇されてるんじゃないかと僕は予想します。設定4とこで、あの AT の初当たりがほとんど変わらないんですよ。370分の1にもかかわらずペイアウトに差がある。設定4が 106%、 設定6が110、設定5が 110% で 4% もの差があるということは、それはもう完全にこの AT の期待枚数が違うからだと思うんですよ。AT の初当たりが同じなのに5のペアとか高いのは完全にその AT が継続しやすいからであると僕は予想します。で、今回そのこのバジリスクギザ2の継続の鍵を握っているのがこのシナリオなんで、設定後はいいシナリオが優遇されるのではないかと思ってます。まあ、その中でも、シナリオの強いシナリオの、9と10シナリオにも名前がいろいろついてるんですけど、9が確か無限とかそんな感じだったんですけど、10なんだっけな。まあ、とりあえずそのシナリオ9と10が、まあ、かなり強いシナリオで、あ、負けちゃった。まあ、感想まで見えるようなシナリオなんですけども、とりあえず負けたね。132枚とこれで終わり。はい、で、一応すごい話が飛び飛びになっちゃいましたけど、ここで一応あのボイスが出ます。ここか、これですね。これが出た後触ると、はい、何か喋ります。出立の準備じゃって言いましたけど、これはな、もしかしたら、設定を示唆してんじゃないかという話ですね。先ほどの設定後カンパニー大事だと思っているシナリオの話なんですが、 AT 突入画面がまあ今回も3パターンありまして、玄之助、おぼろ、天然の開始画面があるわけですね。で、前作でいうと、まあ、高設定ほどいい開始画面が出やすいっていう話だったと思うんですけど、まあ、今回もそのおぼろ開始画面の時点で、シナリオが安定、超安定、無限、激闘のいずれかが濃厚となるわけなんですけども、で、開始画面が天然だった場合は、無限は激闘が濃厚になるんですね。ということはその設定後は、まあ、開始画面に天然が出やすいと仮定した場合、まあ、その後継続の中でもその無限激闘の感想が出られるようなシナリオを選択する可能性が高いんじゃないかなと僕は今のところは推測はしてます。まあ、その話をしている間に、吉田宿に入り抜けました。今の吉田宿っていうのは、超広角ですね。前作でいうとこの壇上屋敷です。基本的な推測要素で話すと、まあ、通常時の弱地エリーには設定差があると明言されているので、まあ、こちらを見ていきたいと。で、もう一つ、あのもしかしたら共通ベルにも設定差があるかもという話ではあるので、まあ、そちらの方も、まあ、カウントはしておきたいなというところですね。ちなみに今回も、まあ、モードが A から D まであるんですけど、今回も前作同様、モードのテーブルも存在します。で、前作は A から Z までの26パターンもあって、まあ、結構ややこかったんですけど、あれですね、A、B、A、B、A、B、A とか C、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 C みたいな感じので、今回はテーブルが16パターンです。前回の26よりはだいぶ減ったんで、まあ、覚えやすいかなと思います。ただそのまだ判明してません、どういうテーブルの流れで、
モードが進んでいくかっていうのは。94ゲーム、ローチェリーを2回引いて、かつ超広角抜けると、そして当てる。ああ、ちょっと当たりそうになかった。駿府城来たね。これはご存知、BC&AT 当選確定ですね。巻物で BC 当たって、それで AT にも当たったってことですね。いや、なんかあれだな、軽いな、当たりがすごい。ちょっとあの自分が想像してた合同挙動とちゃうって感じなんですけど、まあまあこういう時もありますよね、引きが良ければ。もっとね、設定後ってちょっとあの重くて一撃あるっていう感じのを想像してたんですけど、今のところちょっと BC も AT も軽めに推移してます。19ゲーム BC 当選、スープ城です。はい、7揃ってますよ、これ液晶7揃い確定ですね。個人的にその今予想しているのが、その設定後はシナリオ、いいシナリオが優遇されやすいってところなんで、開始画面でおぼろとか天然が出てほしいところ。ゲンノスケか、ゲンノスケはシナリオ10パターンのうちもう全ての可能性があるんで。ただね、あのおぼろのシナリオが安定、超安定、無限激闘なんですよ。でも安定ってのは、まあ、文字通り、まあ、継続率がずっと安定してる感じなんですけど、なんかちょっとそれって5っぽくないなって感じがするんですけどね、まあ、俺の、まあ、予想なんですけど、 6がなんか安定が出やすいんじゃないかなっては思ってるけど、そうすればおぼろも出ますからね、6でも。で、代わりに6はその無限激闘が引きにくいのかなと。で、代わりに5がそこ行きやすいっていう予想です。なんか継続しそうですね、これ。ああ、しましたね。お、今日チェリー、あ、行ってないか。おぼろチャンスじゃないな、これは。はい、この絆玉が割と今回のそのAT を伸ばすためのポイントで、これがあると何が起きるかというと、もう1つある時点で絆広角1個は確定します。で、2つなら2つで、3つならもう3つつくで、4つ貯めるとなんと祝言っていう、この追跡の時間にこの玉を貯めるかどうかが今回の AT を伸ばすためのポイントです。で、その絆玉を得るための特化ゾーンも存在して、まあ、それがおぼろチャンスっていうんですけど、まあ、それに入ることができれば、まあ、祝言モードも見えるのかなっていうところですね。なんか前作ではね、その自力ではどうにもならなかった絆広角を自力で引っ張ってくる感があるんで、その辺はちょっと楽しいですよね。で、この今ステージがあるんですけど、そのステージで現在滞在しているその継続率を審査しているんですけど、内部と完全にリンクはしてないです。なのでこの朝ステージでも高継続の可能性も全然あるし、だから完全に見抜くことはできないのがちょっとまあ難しいところであるんですけど、ただまあやっぱある程度予想はできると思うんですけどね、まだちょっと情報が足りないってだけで。ここはね、やっぱね、ちょっと低継続である可能性が高いから、巻物引きたいですね。巻物引いて AT をつなげたいところ。負け、はい、前作同様、BC のスルー天井というのも存在して、まあ、規定のスルー回数に行けばモード D に移行するため、そこで BC を引けば AT が当選するという天井も存在します。
ただ注意してほしいのが、あの今回はあの AT に当選しなくても有利区間がリセットされちゃう場合があるんですよ。よしよし。そうなると仮に、まあ、例えの話ですけど、もう10スルー20スルー可能性もあるということだから、見なきゃいけないのはあのこのプッシュボタンを押した時のこのトータル BC ですね。で有利区間がリセットされるとこれゼロになるんで、だからあのスルー狙いで立ち回る場合はこのプッシュボタンピッとしてここの BC を見ればいいです。いや BC めっちゃ軽い、101回もハマってないっていう。これが4回です。ダメか。多分このスルー回数が進むにつれて、スタートした時のボードが良くなると思うんですよ。1回2回スルーとかだと、まあモード A とか低いモードの可能性もあるんですけど、多分4スルー5スルーとかまでいくと、まあ、B 以上とかの割合が高くなってくると思うんで、スルー回数を重ねれば重ねるほど、まあ、基本的に AT、BC から AT に当たりやすくなるっていうことだとは思います。そしてね、141円、もう予想でしかかかっちゃうから、だったらもう確定する。あ、これ1ゲーム前に引いた巻き物で当たったっぽいですね、雰囲気。本日3回目の AT 当選。おお、これ天然だ、天然、天然が来ました。5です、これ5ですって言えば5なんだけど、シナリオ無限と激闘はオール D オアオール E が確定するっていう。で D と E の切り連続率がどんなもんかちょっと分かんないんですけど、さすがに相当高いと思う、その計測率自体は。で個人的にはこのその激闘と無限を引っ張ってこれるかどうかが5の特徴なのではないかと思っているので、これはいいですね。さすがに大丈夫でしょう、いくらなんでも。いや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 、ないないない、いやいやいや、大丈夫。いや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 、それはないよマジで。これね、多分ね、やマジでやっちゃダメなやつ、本当にこれマジでやっちゃダメなやつ、あのダメです皆さん。設定5でこれやったら勝てないです。設定5で天然出して3発は設定5どころじゃないよ、バジスキーズナ2で勝てないよ今度やってたら。これはね皆さんね、反面強調して覚えておいてください。天然で単発は絶対無理です。では参りましょう、次へ。おっと、赤いぞ、何も引いてないのに赤いぞ。ということはまあ外れか何かで当たったんでしょうね、はい。まあ、というように今作も外れ系、まあ、ベルコボシだったりなんなりでおそらく BC の抽選してると思うんで、まあ、今は超広角だったからおそらくそれだったんですけでしょうけど、その広角通常状態でももしかしたら外れで抽選してるかもしれない。で前作はそこに設定差がすごいあったんで、今作はもしかしたらあの外れベルからの BC、まあ、いわゆる謎 BC に設定差があるかもしれないですね。800赤、吉田宿での BC なんで超広角だからこれはいいんじゃないでしょうか。おおいおいおい、やっぱ超広角で引くとやっぱ当たりますね AT に。頼む天然、もう一回来い源之助。自分が想像する設定後の挙動ではないんですけど、ただまあこういう時もあるんで、今日初の AT 中 BC 当選でございます。
2戦目3戦目が終わる。まあやっぱ波乱だったんかな、これは。赤い。おお、これは設定示唆ですね。333は設定3以上です。 AT 抜け後即 BC からの再度 AT 当選という、めちゃくちゃ当たりが軽い。ただこれ5だから軽いってわけではないと思うんですよ。おそらく俺の引きが非、本来はこんなにポコポコ当たらないと思う。言うて AT の確率370分の1だから、そんなにポンポンと当たる感じじゃないと思うんですけどね。2260、ある程度当たりを引けてればとりあえず追うみたいな。巻き物が引いたから、はい、2258。まあ、当たったんだけど、強チェリー引いてたのかな、引いてた、あ、強チェリー引いてたらしいです。そして今ね、青同色ついに来ました。青同色ついに来ました。青同色 BC が、まあ、これで今20回引いて赤が7回、青13回。あ、これは傷っぽいなってさすがになってきますね。でこのなんか知らんけど出てるっていう。いや、こうなったら多分ね、やめないっすよ。あれね、333は除いてね、333出ちゃったらもう全突破しちゃうから、今の、まあこの挙動ならやめないであろうという状態に持ち込めるまでにかかったゲーム数が、通常時が約1000ゲーム消化、1072ゲーム消化で、まあ、AT 等も含めたら大体1500ぐらいなんで、まあ、2時間ちょいですね。だから2時間ちょい打てば 5かもっていう挙動は見せてくれたってことですね。では入りましょう。降格かどうかはちょっと分かんないですけど、どうだ。おお、いった。剣之助か。おぼろが出ないんだよな。予想していいですか、俺の、私への勝手な予想をちょっとしてみていいですか。設定後はおぼろが出にくい、根拠はあります。なぜなら設定後は継続率シナリオで安定、超安定が出にくい。代わりに、無限激闘が割と出やすい。つまりおぼろ開始画面って安定、超安定、無限激闘のどれかなんですよ。なんでこんな変な分け方してんのかなって予想すると、設定後が安定、超安定出にくいってことは、設定後っぽい台でおぼろが出た時点で無限激闘が濃厚になる。どうですかこの予想。つまり設定後のおぼろは激アツってちょっと思ったんですけどね。どうすかね。お、赤文字。負ける？負けた。赤で単発。やっぱね、結構ね、単発レーン多いっすもん。5でも。うん。なんか。5が安定して枚数取れるってよりは、やっぱ跳ねるか単発でいいかどっちかみたいな感じになってますけどね、今のところ。はい、それでは、実践の方を終了しました。設定後約2400ゲームは回してないぐらいなんですけども、まあ、それで、サマイの方が、プラス885枚と、まあ、ペイアウト 110% ということを考えれば、まあ、まあこのぐらい
出れば、まあ、十分かなという感じですね。ただその内容を見てみるとちょっとね設定後っぽい出方ではなかったですね、はい。まあまず通常時の消化したゲーム数が1400ゲームで AT の初当たり回数が8回ということで175分の1ともう6をぶっちぎってるぐらいの確率で、まあ実際の設定後の解析値だと、まあ、370分の1で、まあ、1400ゲームなら4回引けばいい方なんですけど、まあ、倍引いちゃってるんで、まあ、そりゃ勝てるだろうというところですね、はい。でまあ、そのなんでこんなに当たったかっていうと、まあ、それにもまあ原因がありまして、まず BC ですね、通常時の BC 当選回数が1400ゲームで20回、もう70分の1で、これももう理論値をぶち切っている数字で、まあ、つまり簡単に言うと、まあ、子役の引きが良くて BC によく当たってたということになりますね、はい。まあ、そこがまあ初当たりがすごく引けてた要因かなと思います。ただそのこの台をその設定いくつですかと現時点で予想してくれと言われたら、まあ、僕はおそらくこれ設定5かなと答えます。まあ、理由としてはまず BC の色が青 BC によってますね。全部で24回 BC 引きまして赤 BC9 回青 BC15 回、まあ、青 BC によってで、まあ、グーキーで言ったらこの時点ちょっと奇数っぽいなというところで、まあ、1の可能性ももちろんあるんですけど、1を予想するにはさすがに当たりすぎじゃねえかっていうところもあるんで、うん、まあ、この時点でちょっとまあ5かなっていうところですね、はい。でもう一つちょっと気になってたのがその AT の継続ですね、はい。 AT の継続関連が僕は設定後が、まあ、優遇されてるんじゃないかと思ってたんですけども、まあ、本日のその AT の継続回数連チャン数が、全部で8回引きまして、回数はですね1、2、1、7、2、2、1、1という、まあ、本当に、5が優遇されてるのかなぐらいの数字なんですけども、まあ、個人的にその、まあ、上にね例えば完走する連チャンがあった場合それで一気に平均枚数が上がってくるんで、まあ、今回はそれがなかったから、まあ、枚数は低かったのかなと思いますね。まあ、特にねその点前開始画面が1回あって、まあ、それが単発で終わってしまったのがちょっとくねまえるところですね、はい。でちなみにその AT 開始画面だと、8回中7回が玄之介でおぼろ0回で点前が1回という内容でした、はい。でまあ、ついでに言うとその BC か BC 消化中に332人が出ているんで、まあ、この時点で設定3が3以上が確定するということで、はい、なってますね。他の推測要素が正直まだ出揃ってないんで何とも言えないところではあるんですけども、まあまあ、前作で設定差が大きくて、まあ、気にしていたその超広角時の BC 成立時の AT 当選率っていうところなんですけども、まあ、今回は5回超広角、まあ、吉田宿で BC 引きましてうち5回中、AT につながったのは2回という感じでしたね、はい。まあ、これがいいのか悪いのかちょっと分かんないところではあるんですが、まあ、でもトータル的に見るとまあ3時間ぐらい回して、BC が青に寄ってくれれば、まあ、ある程度5の線は終えるかなというところではあるとは思います、はい。ということでね、まあ、実際だったらねあの333人が出てるんでもう3以上だからって言って3は存在しないって言ってもう全突破するんですけども、今回は5っぽいかなっていうところで、はい、結果になりました。はい、まあ、これからも、ホールではバジリスクキザ2はメイン機種になってくると思うんで、まあ、設定6はもちろんですけど設定4でも 106% のペアとなり設定5だとも 110% と、まあ、十分なペアが高いんで、まあ、6以外にも目を向けていくのもありかなと思います。他の設定の挙動は、パチバガスロバガ TV の方で、随時検証していく予定ですのでそちらの方もよろしくお願いします。それでは皆さんお疲れ様でした。はい、それでは、朝一仕込みしました、台のチェックの方をしていきたいと思います。朝一6ゲームだけ回してそれから今4時間ほど経過したところで、まあ、その間ずっと電源落としたんですけどもその電源立ち上げた時にその6ゲームがそのまま残っているかそれとも消えているかの検証の方を見ていきたいと思います。もしも、消えていた場合設定変更してないのにその電源オンオフだけで時間経過で消えてたってことになるのでまあ、リセット判別に使えない可能性が出てくるんで、まあ、それをちょっと確認しようかなと思います。
はい、それでは検証として、まずはここのトータルゲーム数が電源オンオフで消えるかどうかっていうのをちょっと検証用に回しておきたいなと思います。はい、まあ、まだゼロなんですけど、はい、今有利区間がついたんで1ですね。で、通常設定変更すれば、まあ、当然このゲーム数はリセットするわけなんですけども、まあ、の中には電源オンオフである程度時間を置いたら設定変更をしなくてもゲーム数がリセットされてしまうという機種が、中にはあるので、このバジリスクキズナ2がそれに属しているのかどうかっていうのはちょっと見ておきたいなということですね。はい、で今トータルゲームが今6になりました。はい、でこの状態で電源を落とします。で時間を置いてまた開けてみたときにこれが6のまま残っていれば、まあ、とりあえず今回は大丈夫だったということ で消えてたら、電源オフだけでもこのゲーム数がリセットされる可能性があるという感じで見ていきたいと思います。で、現在この台は設定変更はしていません。電源落として4時間経過して今電源オンにしたわけです。で今表示が今ゼロになってますね。設定更したいんでゼロになってるので、とりあえず電源落としただけだと、まあ、ここはとりあえずゼロになると。でも問題はこっちのプッシュですね。プッシュをしてこっちの液晶どうなるか。じゃあ押します。あ、ゼロになってるということは、電源オンオフして今4時間経った状態であれば設定が据え置きの状態でも、まあ、ゼロゼロになるということですね。うん、まあ、実際これ6ゲーム回してあるんで本来は6ゲーム回ってます。はい、ただ、この液晶の方は、まあ、ゼロゲームでプッシュボタンを押してもゼロゼロなんですけども、こちらの有利区間ランプを見ていただくとすぐ分かるように有利区間ランプがこれついてるんですよね。ついてるということは設定変更してないというこれだけでパッと見で分かっちゃうんで、まあ、朝一ホールに来て、まあ、このプッシュ、まあ、プッシュでもいいんですけどプッシュを押してゼロになってるかを確認するよりもこの有利区間ランプを見れば、まあ、一発で分かりますね。はい、ということで、電源オンオフすれば据え置きでもここはリセットされるという検証でした。八幡スロマガの動画約3000本が見放題。八幡スロマガ TV、 松本バッチ、レビン、フェアリー、人気ライターや好きな機種の動画を一気に見られる検索機能も充実。ここでしか見られない撮り下ろし動画も続々配信スタート。八幡スロマガ TV で検索して今すぐアクセス。